来た、かわいい、ヘラちゃん、あ、来た、ヘラちゃん、久しぶり、パンケーキ、今日はパンケーキじゃないでしょ、エラちゃんです、エラちゃんです、おお、ーおーママです、向こう岸だから、たどり着かないよ、おい、メガケーキ、よし、お茶飲もうか、おいしい時はうましらじゃない、おお、うましら、おしっこ漏れた、本当大丈夫だよ、あの水着だから、うん、じゃあ水着だ、あ、それ開いてる、いっぱいだよ、いやそれ全部開いてるよ俺の中に入れるな殻が閉じてるやつを見つけようね、うん、よし、この辺行こうか、うん、うわ、僕は、うん、アサリバター醤油丼ですね、またデブ丼だね、ただめちゃくちゃうまそう、美味しいでしょ、見て見つけたよ、お、見つけた、マル君ゲット、マル君ゲットだ、すげえ、ここもゲット、すごい、俺たちがしゃべし、マル君僕のバケツの中からアサリ取ってきましたそうだったんだね、これこれちょっとね、一個ちょうだい、これ一個ちょうだい、うん、あげようね、みんな見つけたよお前のかい、あ、いたいたいた、お、いた、たちゃん、俺もみんないたよエルのやつでしょあー、まだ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 だからもう痛いって言ってて、まさかこんなところにカニが、あーまだまだちょっと取って取ってマジで取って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 痛い感謝しました今、藤丸はぐっすり寝てます疲れましたね、じゃあそれぞれ食べようか、じゃあエル、はい、あの藤丸にアサリを食べさせようか、せっかくだから、そうですね、せっかく自分で取ったアサリ、ね、取ったやつ、味噌汁でいいんじゃない、あ、味噌汁のアサリがいいかもしれないですね、はい、藤丸、丸くん、アサリだよ、アサリだよ、丸くんが取ったアサリだよ、アサリだよ、ということで。ということで。